速報。新垣結衣が星野源の番組に生出演。夫婦が騒動を一刀両断。騒動の真相とは。シンガーソングライターで俳優の星野源さんが28日深夜、日本放送のラジオ番組星野源のオールナイトニッポンに出演し、ネット上で広がった憶測について改めて否定しました。星野さんは、22日にネット上に流れていた噂について、100% 一つもやっていません。完全なデマです。この噂、憶測に事実は一つもありませんと断言。また、妻で女優の新垣結衣さんも電話で生出演し、夫婦で一連の噂を否定しました。星野さんは番組の冒頭で、晩ご飯を家で食べて、その後に食器を洗ってインスタグラムを見た、自分の最後の投稿に大量の誹謗中傷があったと、噂を知った経緯を説明しました。そして、事実が一つもないことで日本中から憎悪を向けられた感覚になったと心境を語りました。さらにファンの皆さんには安心してほしい、改めて言いますが 100% 一つもやっていません、完全なデマですと強調しました。新垣さんも今回のことは本当に驚いています、私たちも何が起きているのか理解できませんと語り、ファンに対して安心してもらいたいと呼びかけました。この騒動は22日午後10時頃 X、旧ツイッター上において、星野さんを連想させる不倫スキャンダルの噂が投稿され、わずか数時間で2万件以上拡散されました。これに対し、星野さんの所属事務所アミューズは、星野源において当該投稿にある事実は一切なく、また当社が記事をもみ消した事実も一切ありませんと声明を発表し、法的措置を検討していると明かしました。星野さんもインスタグラムのストーリーズで、噂されている件に事実は一切ありません、事実無根ですと明確に否定しています。コメント。星野さんに対する根拠のない噂を広めた人たちと、それを信じて誹謗中傷を行った人たちは、同じように責任を追及されるべきだ。星野さんと新垣さんがきちんと否定の声明を出したのは正しい対応と言えるが、本来ならばこんな対応をせずに済む平穏な生活を送っていたはずだ。まずは、このような不自然な事態を引き起こしている現状を、全員が認識しなければならない。このニュースを見て、そしてラジコでラジオを聞いた感想ですが、星野源さんの対応は非常に誠実で感動しました。批判に対して反論するのではなく、落ち着いた丁寧な口調で話されており、逆に温かい気持ちになりました。ラジオの雰囲気も非常に良く、本当に温かいお二人だなと感じました。特にどちらのファンでもなかったのですが、この放送を通じてご夫婦として応援したくなりました。日本で非常に注目されている夫婦ですので、いろいろと大変なことがあるかと思いますが、どうか頑張ってください。やったという確証も、やっていないという確証もない。今は何を信じるべきかといえば、本人たちの声明しかありません。ネット上の情報から憶測を立てるのはまだしも、それを事実として他人に話すのは非常に問題です。これまで根拠のない噂による誹謗中傷に耐えきれず命を絶った人も多くいます。なぜこのような過ちから学ばないのでしょうか。新垣さんは、普段テレビなどで見る限り控えめで自ら前に出るタイプではないように思いますが、今回ばかりは星野さんのラジオに電話で出演して直接否定されましたね。黙って時間が過ぎるのを待つのではなく、事務所を通じた SNS での否定よりも、ファンを安心させ、潔白を証明するために素晴らしい対応だったと思います。星野さんがオールナイトニッポンというラジオ番組を持っていて、本当に良かったですね。ラジオでは文字では伝えきれないニュアンスや感情が直接伝えられますし、話す時間もたっぷりあります。そして、ラジオを聞いていない人たちにもネットニュースを通じて広く伝えられます。当事者の肉声での説明は何よりも信頼性があります。しかし、技術が進歩するにつれて、画像や音声のフェイクがますます巧妙になっていくことは避けられません。今はまだ本物と区別がつきやすいですが、10年後にはフェイク技術が恐ろしいほど発達し、身近に利用されるようになるでしょう。現在は文字の間違いを訂正する程度で済んでいることも、将来的には文章そのものが巧妙なフェイクとして流され、メディアの情報が疑心暗鬼のもとになるかもしれません。毎日のように先日お伝えしたニュースは一部フェイク画像が混在していましたので、改めて訂正いたしますというような放送が頻繁に行われるようになる可能性もあります。民事訴訟を起こすべきだと思います。現在も問題のアカウントは投稿を続けています。これを放置すれば、アクセス数を稼ぐためには何をしても許される。実名を上げなければ問題ないという風潮が広がってしまいます。標的になるのは有名な人たちですから、抑止力としても訴訟は重要です。本人たちが自らの口でしっかりと説明したのですから、もうためらう必要はありません。
そのようなアカウントを運営している人物には責任を取らせるべきです。情報化社会という言葉は古くから使われていますが、今でも瞬時に情報が広まることで多くの利点があります。しかし今回のような事態も大きな問題です。法律やテクノロジーで対処しようとしても、結局テクノロジーが進んでも人々の意識が追いつかなければ本当の意味での幸福は得られないと思います。人の不倫や離婚に関する話題は慎重に扱わなければならないと考えます。特に本人たちが語っていない場合はなおさらです。そしてそれが事実であっても、起こる権利は当事者にしかありません。関係のない他人が起こるのは適切ではありません。こうしたことから、皆が根本を見直さなければならないと思います。根拠のない噂を安易に拡散することは、災害時と同様に混乱を招き、誰かを傷つける可能性があります。類似の事例が多い中で法的措置を取ることは良いと思います。一度感じた恐怖や不安はなかなか解消されず、傷は癒えないものです。そういったことに加担しないよう心がけたいと、お二人のコメントを見て改めて感じました。本人たちが何も語っていない場合は、静かに見守ることが重要です。やっていないことを証明することは非常に難しいですね。沈黙していても解決できないので、声を上げるしかありません。平穏に生活していたのに、こんな問題に巻き込まれ、本来なら言わなくても良いことを伝える必要があります。これは理不尽だと思います。関与した人物が早急に逮捕されることを望みます。私もあの騒動を目撃していました。個人的な推測ですが、もともとはあの騒動の最中に出てきた10億の下方修正、アミューズ社の IR。それさえ本当かどうか自分にはわからない。そこから類推してビッグネームがカチッとはまるような流れになったのだと思います。そもそも10億円を口封じに投じたら、会計上は多分特別損失になると思います。会社には定期的な内部監査もあり、嘘の勘定科目では処理できないはずです。そのレベルの額ではないでしょう。何より、IR と矛盾があるようなら、株主が黙ってくれないでしょう。そういう基本的な矛盾に皆が気づかないことに不思議な感じを抱きました。人を誹謗中傷するために、曖昧な情報を鵜呑みにする人が多すぎてですね。誹謗中傷自体が犯罪です。星野さんが犯罪でもない不倫をしていたとしても、それを誹謗中傷する権利は誰にもありませんし、誹謗中傷をすれば自らが犯罪を犯していることに気づくべきです。また、批判であっても、事実に基づいて行うべきです。さらに、人を貶める情報を流す人々をなぜ信じるのか理解できません。私は子供の頃から、人の悪口を言う人が大嫌いでした。それなのに、多くの大人がそうした人々を信じ、誹謗中傷を行うのは全く理解できません。完全に意味がわかりません。ネット社会になって、幼稚な大人が本当に多いことを改めて知りました。そして、このような大人ばかりの社会では、子供のいじめがなくなるわけがありません。彼らの行動は、実質的にいじめと同じです。以前は家族や友人に対してだけ言っていた愚痴や悪口が、今ではネットを通じて世界中に広まるようになりました。本当に不快な社会になったと感じます。